はい。喫煙動画。ただ、吸うだけの動画を始めていきたいと思います。今回はショートピース。10本入りの、両切りタバコです。こちら値段が230円。10本入りで230円ですから、結構高い。先ほどまでね、いろいろと、安タバコを紹介しましたが、こちらは、高めのタバコ。それでいて、ね、60年ぐらいか、歴史のあるタバコです。まあこれね、当時はむちゃくちゃ高かったらしいです。本当に。尋常じゃなく高かったという話は聞いております。これね、すごい取り出しにくいのが、難点です。両切り。で、バニラの香りが。こちらバニラの着光されてます。うん。に加えて、まあ、かなりね、太めっていうか、ぎっしぎしに結構、葉っぱがやっぱ高いだけあって、すごい、ぎっちり葉っぱがね、安タバコと違って全然、めちゃくちゃタバコの葉っぱが、含まれてます。うん。あ、これですよ。こちらが、タールが28ミリのニコチンが 2.3 です。うん。うん。俺基本的に、こっち、ショートピースはね、実は2種類あって、この10本入りのやつと、缶の、缶ピースっていう、まあ、50本入りのやつがあるんですけど。まあ、主に俺、あんまりタバコは1日2、3本か3、4本ぐらいしか吸わないんでね。50本入りのやつを買うと、もう、ここに賞味期限が書いてあるんですけど、9月までしか持たないんで、あと1ヶ月も持たないんで。1ヶ月ぐらいしか持たないんですね。まずい。ので、10本入りで十分。うん。バニラの香りと、まあ、若干のバニラの香りと、うん、新鮮に似てる甘めの、タバコの苦さに加えて、ちょっと甘めな、マイルドな味わい。うん。マイルドな香りと、がしますね。それでいて、非常に、タール値が高いんで。重いとなってます。本場バージニア場を主体に、国産優良場をブレンドした、国産初の本格的バージニアブレンドタイプ。で、バニラ豆のバニリンのような加工、まあ香りですね。を施して、ほのかに甘く華やかな香りと深みのある味わいを実現している。うん。1946年に、発売されたピース10本入り。が最初の製品である。うん。
ラッキーストライクのパッケージデザインも手掛けたアメリカの著名な工業デザイナーのレイモンド・ローイーによって、1952年4月に2014年現在と同じパッケージデザインに変更されたと。こちらのね、鳥。これ確か、これ鳩だっけ？が、なんか葉っぱを加えてる。こちらの、と、あとピースっていう、この、あれですね。フォント。このデザインが、まあ、かなり売れたと。商業デザイン一般への認識が薄かったこの時代の日本では、日本専売公社がアメリカ合衆国のデザイナーに対して当時150万円の高額なデザイン料、過去当時の内閣総理大臣の月給が11万であり、これでもローウィー事務所側としては破格の格安の受注であったという。現在の価値にして、どんぐらいですかね。まあ、当時150万だから、現在1500万ぐらいじゃない。今の内閣総理大臣の月給って多分、100万以上もらってるでしょ。現在100万以上もらってるよな、多分な。わかんないけど。だから1000万以上の、ね、デザイン料使ったと。このデザイン変更で爆発的に売り上げが伸び、デザインが趣向を変えた。新しい、まあ、なんとかかんとかと絶賛されたと。シンボルマークのオリーブの葉を加えた鳩は、旧約聖書。創世記のノアの箱舟の下りで外界の様子を知るため、ノアが箱舟の窓から放った鳩がオリーブの葉を加えて戻ってきたことで、大洪水が収まり、安らぎの大地が近いことを知ったという鳩が平和の象徴となった逸話にちなんでいると。発売当初は既存のタバコが10本入りに20銭から60銭だったのに対し、ピースは10本入りで7円という破格であり、つまり他のタバコの10倍以上という、10倍から20倍、ん？ 2、30倍というクソ高い値段ということか。だって、既存のタバコが10本入り20銭から60銭だったんでしょ？ 100 銭で1円だからね。今ない、この、あれですけど。まあ今の子供は知らないだろうね。何銭とかね。まあ俺もあんまり知らないですけど。1円の前の、ね、単位です。前のっていうか、1銭より少ない単位。1円の、1円がイコール100銭ですから。ピース10本入り7円って破格。高いね。10倍から30倍ぐらいの値段だったとか。つまり現在のに換算したゴールデンバットが210円だから、それの多分、ピース一箱、これで、2000円から6000円だったと。むちゃくちゃ高い。まあ、絶対買わないです。また発売当初は
人気は大変高く、一人当たりの販売数、一日当たりの販売数が制限されたこともあったと。どんだけ金持ちなんだよ。まあ、どんだけ金持ちなんだよっていうか、多分、そもそもがして、タバコの値段自体が多分当時相当安かったと思うんで。まあ、現在が高いだけでね。まあ、どんだけ金持ちなんだよっていうことでもないとは思うんですけど。だって、当初の、内閣総理大臣の月収が11万だったってことは、まあ、現在の10分の1だったわけでしょ。結局、日本のお金の価値が、ね、昔は、現在の10分の1だったということを考えれば、だったということを考えると、1本7円ってことは、ショートピースが、もともとは70円ぐらいだったのかな？じゃあな。現在の価格に直したら70円ぐらいだから、まあ、じゃあ安いのか。既存のタバコが20銭から60銭だったってことは、2円ぐらいだった。現在の2円ぐらいのタバコってことか。ゴールデンバット2円で買えたってこと？ようわからん時代だな。どういう時代なんだ、それは。まあ、よくわからないよね。タバコ2円とか抜かすもん。どうなったんだ、それ。儲かるのか、それ。よくわかんないよね。ちょっと待てよ。10分の1とかじゃなくね。ちょっと待って。内閣総理大臣の月収が11万だということは、現在はまあ100万として、110万と仮定すると、まあ、まあ、そういうことなのか、やっぱり。タバコ10本で2円だから、20本入りで4円だったってことか。どんなデフレなんだよ。現在でもデフレだろ？おかしいよ。よくわからない。となってます。よくわからない。なんか言っててよくわからない。なんか、合ってるのかどうかもよくわかんないし、なんか間違ってること言ってるような気がするんだけど、でも実際、そういうことだよね。つまり、俺の今の月収がだいたい、まあ、あくまで仮定として15万ぐらいだとして、月収15、6万だろ。だから当時だったら1万6千円ぐらいしかもらってなかったっていうことになる。よくわかりません。もうどうでもいいです。ショートピース。美味しいんだけど、値段的に考えて10本入りで230円でしょ？申請が20本入りで、ね、250円ですから。こっちとこっち、どっち買うかって言ったら、俺はこっち買います。ただ美味しいのは確かです。ただ美味しいと言っても2倍の、違う。2倍のね、
価格差があるわけですから、そう考えるとぶっちゃけた話、ショートピースはそんなに新鮮の倍うまいということでもないんで、個人的にあんまりショートピースは、うんって感じ。まあ美味しいんで、まあ四つ星。ということで、ご視聴ありがとうございました。